で、ここ寿司部屋24時間営業なの。何かあるの。さあ、ってことで、食べてきましたけどね、寿司弁さん。弁当もあるけど、店内で飲食もできる、っていうような、ハイブリッド構造なんですね。ということでね、店内で、定食みたいなとかもあったんで、それでね、カツ丼セットね、食べてきたんですよ。やばい。まずうまい。めちゃくちゃうまい。うまい上に、このご時世ですよ。カツ丼のうどんセットで、880円。いや、安すぎるでしょ。マジか。これ最強じゃん。しかもね、24時間営業らしいですよ。待って。これは、やばいな。これも、ちょっと、大阪屋みたいにこっちの方攻めてきたらやばいぞ。これは、ちょっと、コスパがエグすぎるな。価格表、どうした、昨今の値上げ問題どうしたっていうぐらい全く値段変わってないのか、それとも昔はもっと安かったのかな。かけうどん300、ね、普通にうどんも340円とか、300円とかであるし、ミニうどんだったら200円とかであって、で、セットだったら130円とかですからね。で、意外とね、ちゃんと深みもあるから、量もあったんで、めちゃくちゃ満足っす。大満足のやつ。マジ最強やん。これ、もしかして、いや、ただ単に、今、金沢で初めてたまたま入った店なんですけど、これ多分ラスボス？このレベルのコスパの店が、群雄割拠してるんだったら、金沢はやばいっすよ。ちょっとそのあたりは、金沢の人がいたら教えてほしい。というか、これ、他にもあるのかな？チェーン店であるのかな？だって来る途中、どっか七尾の手前ぐらい、氷見あたりになんかありましたよね。うん。ってことは、そっちの方にもあるのかな。結構北陸では有名なのかもしれない。とにかく、基本的なシステムとかも、昔からそういう感じでやってるっていう感じでね、あれですけど。価格はとにかく圧倒的にコスパがいいし、ボリュームもあるし、うまい。やばい、これはやばい。もう、金沢来るな、これだ。というか、むしろ、これを食うためだけに、金沢の何か企画を考えるっていうのもありだ。うん。いや、それぐらいうまかった。これは、感動レベルでしたね。いや、よかった。今日はほんと飯の当たりがいい。いや、やっぱ北陸は飯強いな。あると思う。今回は海鮮じゃないですけどね。ね、カツ丼でもマジでこんな、そうか、出汁が関西出汁になってくるんですね。出汁の感じはうどんとかも、完全に純粋な大阪の感じですね。うん。こっちの独特のなんかあるのかなと思うけど、っていうよりは完全に、どっちかというともう本当に関西の、ストレートの関西の感じでしたね。いや、満足です。今度また弁当も買いに来たいし、というか、この後あれだもんね、またあった24時間らしいし、ね、また夜食、何かしらちょっと考えてもいいな。よし。うん。非常に、湧いたところで。ホームページとかがあったらまた載せときます。そんな感じで、ね、またこの辺りにちょっと詳しい情報で、もしまた地元の方でご存知の方いらっしゃったらね、ちょっと教えていただければと思います。いったところかな。で、こっからは、金沢市街地の方に行ったところからもう、ガソリンも入れたし、結構エネルギーチャージできたんで、このまま、出て行こうと思います。さあ、行きましょうかね。ちなみにお弁当コーナーも、もうお弁当、すぐにパッと持ってきるお弁当から、アラカルトで、こうね、選んでね、バーっと、いわゆるオードブル方式でバーっと置いてあるのから、好きなやつを選んで、それで、カスタマイズしたやつを料金をピッピッピッって合計して、っていうやり方もあるしっていうことで。で、いわゆるホテル版みたいなところに、ドンとスチーマーにして、ホテル版スチーマーみたいなので、熱々でね、ちゃんと、提供できるようにしてやったりとかっていうようなところもあったりするんで、最近意外とそういう
のじゃなくて、結構、まあ、特にコロナなんとか、結構、高放送化にはといったところがある中で、ここは、結構そのあたりのシステムで、で、さっきも効率化っていうところはね、測ってるのもあるんでしょうけど、安いわ。あれ、ボリュームしっかりあるわ。これはすごい。これはすごい。マジかー。これ、4日1日に作ってほしいな、なんなら、フランチャイズ契約で、どうすっかー。うん。やるのこれ。これだったら絶対競争力あるわ。うん。これ、しかも4日1の海側に作ったら、コンビナートの24時間営業のね、コンビナートのところとかの需要も拾えるんで、いやいやいや、いけるぞ。ああいうところは、結構そういう人向けの感じもあるし、まあ、この辺りとあれ、まあ、工業も、まあ、盛んかって感じより、海運業か。海運業があるから、夜も動くから、ってことかな。まあ、工場もあるか、工場もあるか。もしかしたら、金沢一帯にあって小松とかも咲いてるんだっていうのを求めるのもあるでしょうし。はぁ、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 はぁ。あ、これが確か、かなり初見殺しの、駅前の、あれですよね。どういきゃいいんだったっけ、駅前こっちから行ったらいいんでしたっけ。広いね、ここ。そうだ、ここが広いところだ、交差点だ。あ、これは広いわ。はあ、はあ、うん。今でも行ってたらいい。ここ曲がってない、行こう。で、まっすぐだと駅前をバイパスできるのか。なるほどね、これが8号線。来てるね。8号線来てるね。来てるね。